はい、そしたら、ね、5月1日の淡水路マスターズ門真会場で100ブレにエントリーしたんで、ね、それに備えてトレーニングやっていきます。で今日は懸垂ね、あの平泳ぎに特化した懸垂っていうのをちょっとやっていきます。で2種類の懸垂ねちょっとやっていきますんで、で1個目は平泳ぎね泳ぐ時にのに、しっかりとキャッチしてからグッとこうね自分の顎の下ね、顎の下ぐらいまで書き込むね、書き込むパターンの人の懸垂をまずやっていきますね。で2つ目にグッとキャッチ捉えてね、パッとその辺書き込まずにパッと前に戻していくパターンの人用の平泳ぎの懸垂っていうのをやっていきますね。でまず1つ目ね、1つ目はグッとこうねグッとキャッチしてからグイッとこう書き込んでくるね、自分の方に書き込んでくる平泳ぎのタイプの人の懸垂ね。でまずこれは肩幅よりも広めでちょっと行ってくださいね、広めで行ってあげるね。はい、でその状態でねちょっと円をね書くような感じで上げてきてください。でその時にこのバーと顎が、まあ、30センチぐらいね離れるようであれば OK です、より OK ですね。はい、ではやっていきます。見えるかな、雨でちょっとここ滑るからちょっとできへんかも分からへんけど、頑張って7回頑張ります。はい、1、2、3、4、5、6、7、はい頑張りました。はい、で次ね、2セット目ね行くんですけども、2セット目は、ね、グッとこうねキャッチしてからグッとこうねあまり書き込まずに前に出していくというねパターンの平泳ぎの人の懸垂をやっていきます。でこれも一緒ですね、バー持ってもらって、ね、で最後までグイッと上げる必要はないので、そこのここの部分ね、ここの部分だけを上げていきます。でこれを実際の泳いでるテンポね、泳いでるテンポに、合わせてやっていくと効果上がりますんで、ね、でここのところもねキャッチしてグッと上げるときにちょっと体の反動をねビクッとこうね、まあ、ちょっとどっちかというとこの背筋をグッとこうね背中の筋肉をちょっと使ってあげるというような感じでいくとより効果上がりますので、はい、それでやっていきますね。はい、7回無理やから6回いきます。はい、はい、これも肩幅ね。はい、いきます。見えるかな、よー、はい、1、2、3、4、5、6、よいしょ、こういった感じでねグッグッグッ、ここだけを特化させてちょっとやってみてください。で泳ぎの使い分けやけども、まあ25、50メートル、 100m、200m ってね平泳ぎの競技はあると思うんやけども、で25と50の場合は僕の場合はしっかりと書き込んでいきます。全部ねしっかりグッとキャッチしてからグッとね書き込んでいくのに対して、平泳ぎの場合はちょっと押さえたらすぐ前に持っていくというようなね、こういうちょっとねプルの軌道に変えてますのでね、まあこれ見てくれてる人もね50ブレ用と100ブレ用ね、もし変えれるようであれば変えていった方が、結構ねええタイムが出るというパターンもありますので、その辺は試行錯誤ねやってみてください。はい、以上です。